はい、Next Production。といったらアフリカの音がかかってくるということがなぜか奇遇な、アフリカといってもとても広い大陸です、北アフリカ、南アフリカ、西アフリカ、中央アフリカいろいろあるんですけど、この今かかっているトラックは、北アフリカ、まだ肌の真っ白い人ばかり住んでいるモロッコというエリアの、伝統的な音を海外ツアーに行った時にサンプリングしてきて、それを元に作った音楽です。モロッコのガンブリっていう弦楽器を使っている、音楽でして、それをサンプリングして、僕らなりに遊んでいこうと思います。最後までお楽しみください。イエス。必要とされています。今回の東日本の大震災、いろんなところで起きてしまったことはしょうがないんですけど、それに対する政府の処理の悪さによって生贄が生まれたりしてます。そして僕らこのイスラムの、テーマを演奏している時にいつも思うんです。最近なんかイスラムっていうとすぐ原理主義が悪いとか、なんかニュースとか見ててもとりあえずなんかイスラムの過激派のことをいっぱいニュースをして、でイスラエルの人たちがアラブの国に行って飛行機で行って空爆って言っていますけど、あれはテロって呼ばれてないです。ミサイル散々人の街の上に飛行機で勝手に通ってといてミサイルを撃ち込んでも、あれは空爆って呼ばれてたりなんだか分かんないです。でも全く武器も何も持たない人が体にダイナマイトを巻きつけて、なんかも
もちろん無差別テロは僕反対してますけどね、そこら辺は。ですけど、そうやって自分の命を捨ててまで何かメッセージを伝えたいと思ってやってる人たちはテロリストと言われて世界中で罵られます。それが911から始まったアメリカの書いた絵図かなと、イスラエルが考えた絵図かなと思うんですけど、世界中本当に多くの人が住んでます。別に何も一つになる必要がないと思います。音楽は世界中の音楽を知れば楽しいです。アフリカに行ったり、南米行ったり、ヨーロッパ行ったり、いろんなところに素晴らしい音楽があるので、音楽に関しては国境がなくなるべきだと思いますが、僕は世界の国境がなくなることに本当に反対したいんです。それぞれの良さが十分あると思うので、そんなことをこのイスラムの方からメッセージとしてもらいました。サラアルファサラマレコンサラマレコンマレイコンサラマレイコンサラアラアクバアラアクバイタ